はい、どうも皆さんこんばんは。おはようございます。サイテイマンです。ゼルダロです。風のタクト、今日もやっていきたいと思います。前回風の神殿を、ようやくね、長い戦いの末クリアしまして、でこれからちょっとトライフォースを集めていこうというところなんですよ。8つのトライフォースっていうのがこのでかい大海原に8つあるということなんで、ちょっと探していこうということなんですが、手がかりがですね、数パートぐらい前に覚えてるかわかんないんですけど、すんごいマップっていうのをシンクルから買ったじゃないですか。買ったんですよ。サブイベントを大量に取ったパートだったかな。で買ったんですけど、それになんか三角形の動向みたいなこと言ってたの覚えてますかね。そのマップをちょっと今見返しまして、でマップで言うとですね、ちょっとマップをお見せしましょう。これマップ見せれないんですね、皆さんに。パッドの方には、パッドの方には映っているんですが、ちょっとマップをお見せする方法がわからないので、とりあえず疾風の歌だけ吹いて、で、いわゆるその、右上に、トライフォースのかけらと、3箇所表示されているんですよ。なので、そこにちょっと行きたいなと思います。ここの右上ですね。右上に一つと、下から、左から2番目に一つと、4つ表示されているので、その場所にちょっと順番に、行きたいなと思います。方角的にはこっちかな。よし、行くぜ。で、この竜の島から始めたのは、単純に竜の島の曲がテンション上がるんで、竜の島から始めただけです。この正面に、なんか島が多分あると思うんだよ。で、そこにトライフォースがあるっていうことだと思うんですけど、あの正面になんか見えてるやつも怪しいけど、右にもなんかあるんだよな。そうだ、魚になんか餌を巻いた方がいいみたいなコメントもいただいてたんだよな。なんかマップの表示が増えていくから、魚に餌を巻いていった方がいいですよっていうコメントもいただいていたので、それもちょっとこなしていきたいなと思うんですけど、魚がいたらこの辺に行ってもおかしくないんだが、ここがちょっと怪しいんですよ。ここがちょっと怪しいんですね、現状。というか、トライフォースのマークを頼りに来ると、もうここなんですけど、ちょっと上陸していくか。上陸できるかな？お、行けました。上陸成功です。あとはどう侵入していくかっていうことなんだが。どっか侵入できるところがあればいいんですけども、フックショットとかで飛んでみたいなこともできないか。内部にどこか入れるところがあればいいんですが、逆サイド行ってみるか。いや、ようやくね、風のタクトっぽくなってきましたね。なんかここまでずっとダンジョン巡ったりとかいろいろしてただけだったので、いや無理か、侵入できないのかな。上の方はフックショットでなんか飛び乗るみたいな。いや、でもこの島絶対何かあるんだよ。これだ、この島絶対何かあるんだよ。トライフォースのに表記されているのと、上か。このワクワク感、ようやく風のタクトができて、押していく。風のタクトをやっているという感覚になりました。ここまでなんかゼルダの伝説だをではあったんですけど、なんか海をかけていろいろ探索していくみたいなのがあんまりできてなかったんで、このトライフォース集めこそ風のタクトの、根底なのかなというふうに感じておりますが、あった、これだ。間違いなくこの下にトライフォースのかけらがある。まずは一つ目ですね。ダンジョン形式になっているのか、そのままパッとくれるのか、嫌な予感がする。行ける箇所が左に1箇所と
右に1箇所と正面は鍵がかかっていて、ちょっと行ける箇所が多いが、順番に行くか、時計回りに行きましょう。道に迷うと厄介なんで。何こいつらか。なるほどな、まあ、爆弾バラ使ってもいいんですけど、俺現状爆弾持ってるから、まあ、爆弾普通にぶつけてもいいが、まあ、爆弾バラ使うか。まあいいや、爆弾使います。爆弾で一掃しましょう。よいしょ。とりあえず一匹、一匹ずつ片付けていきます。これあれじゃない、俺の嫌な予感が当たるとすれば、全部屋にこういうなんか敵みたいなのがいてみたいなことじゃないかと思っているんですが、はいと弱いですね。へい、全部屋こなしていけ的なことでしょうか。なるほど、面白いですよ。なんかトライフォースが試練的な感じになってんのかな、全部屋で。もう一つも行きましょう。で火がつくと、なるほどな、面白くなってきましたね。要するに俺は試されていると、そういうことでしょうか。なるほどね。こいつは確かね、ハンマーなんですよ。ハンマーをぶち当ててやると。ただ俺はこいつはあんまり得意ではないです。これか。こいつなぜ俺あんま得意じゃないかっていうと、まあ一体なんとかだったら楽なんですけど、ここのこの状態の飛んでる骸骨を倒すのがね、あんまり得意じゃないんだよな。倒す。で、あと一匹ですね。よし、動きを止めて殴ると。 OK、止めました。あと2つかな。え、でもこれ8つあるってことはさ、こういうことをあと8回しないといけないってことなのかな。それとも各支援ごとになんか、ここは敵との戦いがメインだけど、他のトライフォースのところではなんか別のことをやらされるみたいなことなんでしょうか。あー、こいつらか。こいつらはね、弓矢を使えば楽なんですけど、まあいいや、こんなにマップが狭いと接近戦で十分ですね。あと一匹か。とりあえずこいつら先に倒す。コウモリを先に倒していく。OK、オッケー、あと一発かな。これで終わりと。はい、終わりました。あと一部屋ですね。あと一部屋はね、多分あの鎧着たやつじゃないかな、俺の予想ではですけど、ゼルダ予想的に鎧着たやつが待ってるんじゃないかなと。違うか。なんだ、壺？何壺？あ、こいつらか。はい、こいつら雑魚です。てかさ、こいつらさ、ずっとこんなところで閉じ込められてて退屈じゃないのかな。普通にモンスターとかだったらわかるけどさ、こいつらって普通に動物じゃん。終わりました。こいつだって普通に動物じゃん。退屈じゃないのかな、こんなとこ閉じ込められて。はい、どう、これで全部終わりましたね。あー、まだいたか。まだいましたよ。結構な数いるが、
とりあえず鎧を1枚ずつ剥いでいきましょう。少しずつ有利にしていきます、状況。少しずつ状況を有利にしていきます。仲間割れも結構してくれんのかな、こいつら。仲間割れもやってくれそうですね。よし、外もぎりを決めていく。とりあえず数を1匹ずつ減らしていく、それが重要です。 OK、 倒して避けて、よし、引っぺがいていく。鎧脱げたやつから先にやります。あと最後こいつですね。なんだこれ、なんじゃこいつ、なんだこいつ。あ、剣取りに行くから。 OK、 終わりました。ありがとうございました。こういうのをあと8回もやっていかないといけないってことなのかな。あとこの今撮ったやつあるじゃないですか、あれをなんか集めるといいことありますよみたいなコメントもいただいてたんで、これは積極的に集めていきましょう。よし、これですね。さあ、もうそろそろ終わりにしてほしいんだが、あ、ここじゃないか。どこだっけ、正面だから、あ、これだ。はい、どう、ん、何チェック、風を表す模様が書かれている。あ、なるほどね。風の歌か。 OK、これで多分ようやく一つ目回収できるんじゃないかなと。これで各地にある、今はすんごいマップがあるんで、簡単に見つけられますけど、このトライフォースがある島を。で、今これすんごいマップに表示されている4つのトライフォースを入手したら、また別のマップも探しに行かないといけないんじゃないかなというふうに思います。はい、とりあえず一つ目確保しました。 OK、 で同時にね、これ結構ルピーも、このゲーム重要なんでルピーも集めていきましょう。はい、一つ目確保しました。で、このパートであと1個ぐらいね、もう一つぐらい回収しておきたいので、もう一つちょっと探しに行きたいと思います。はい、プロロ島に戻ってきました。で、プロロ島の中になんかトライフォースのかけらがあるってなってるんですよ、すんごいマップを頼りにすると。ということなので、ちょっとプロロ島を探索していこうかなと思います。今ちょっとね、上の方に怪しげなものが見えました。お、あ、この人だ、この人だ、このなんか壺担いでる子がいるのよみたいな、タウロ島でいたの覚えてますかね。これちょっとひどい、大切な壺だったのに弁償してルッピーに取られていくいや、ちょっとどうなるかなと思ってやってみたんですけど、ルッピー取られていく、あの人がなんか親戚の人がいるのよみたいなことを言ってた人ですね。これ上になんか岩みたいなものがあったので、ちょっとフックショットで登ってみましょう。よしよし、いけそうですね。こうで、そうそう、これこれこれ、これがあったんですけど、この下ってことかな。はい、この下ってことかな。すんごいマップの中にはこのタウラ島にあるってなってるんだよな。はい、来ました。ここもまたダンジョンになっているということでしょうか。あ、妖精か、妖精持ってるんでいらないですね。いきます。妖精が今出たじゃないですか。多分敵がいますね、この中には。おっと、
結構いるがコウモリが。全部片付けます。なんかディンの炎とかでさ、周りにいる一体のやつらを全部片付けられるみたいな魔法があれば便利なんですけどね。なるほど、これで階層降りていけと。問題ないぜ。次はバイキンマンか。相手にならん、相手にならん。ちょっとダメージ受けたけど相手にならん。はい、終わりました。なるほどね、これで徐々に下に降りていって、徐々に敵が強くなっていくと。そういうことか。こいつも倒します。タウラ島にこんな場所があったとはな。 OK、 あとこいつか。はい、終わりました。もっと骨のあるやつはいないのか。はい、徐々に難しくなってきてはいるんですけれども、ここまではなんとかゴリ押しで乗り切ってきております。さあ、ここが爆弾か、爆弾か。爆弾バラを使ってもいいんですけど、自前の爆弾でいきましょう。あいつらもいると。届かないか。あんまり近づきたくはないんだよな。よし、とりあえず1匹食べさせていきます。とりあえず数を減らしていきましょう。はい、とあとはコログの内輪で仰いで炎を消してこの骸骨たちを倒します。はい、とこれ完全にね、ここまで降りてきて思ったのが、完全にブレス・オブ・ザ・ワイルドの剣の試練だなっていう感じです。ここから取ってたのか、剣の試練って。まだあるか、まだあるか。2対1、もしくは飛んでるあの鳥のやつがいると厄介ですね。2対1だったらいいんですけど。まずい、鳥のやつがいると厄介だが、鳥のやつはどうやらいらんようですね。 OK、 とりあえず外もぎり当てて数を減らしていきましょう。次、手前のあのやつをやります。まあいいや。 OK、 まず切りつけて距離取って、次このシルバーのやつやるか。外もぎりが当たらん、当たるか。 OK か。次ゴールデンの方をやります。トンビで当てていく。よし、 OK。 でブレス・オブ・ザ・ワールドの剣の試練の方は取ってありますので、もしまだ見たことがないっていう方がいらっしゃったら、よかったら再生リストから見てみてください。さあ来い。OK、 よし。結構体力的にきつく、まあ妖精持ってるんですけど、体力的にちょっときつくなってはきましたね。まあでも剣の試練のあの縛りプレイはこんなもんじゃなかったんで。あ、終わりか。はい、終わりました。よし、で褒美もいただいていくと。もしよかったら剣の試練の方、ブレス・オブ・ザ・ワイルドの方も撮ってますので、なんか縛りプレイみたいな感じでやってあるのがありますので、あれ、もしよかったら見てみてください。あれ？まだか。これ多分光当てろ的なやつじゃなかったっけ？まだ終わってないのかな、もしかしたら。これで光が降りてきて、あ、違うか。で終わりですね。はい、これでトライフォース獲得いたしました。はい、トライフォースのかけら入手しました。で残り6つですねということなんですけど、ちょっとあれが気になるんで、あれ最後にね、ちょっとあそこだけ破壊して、あの奥だけ見に行くか。何、まだ先ある的な、ちょっと行ってみましょう、気になるんで。
え、もう取ったじゃん、ドライホース。うわ、まだあるんだ。